それって、どういうことえ、だから本が見つかって良かったねって話だよ 《寿長のベッドに紛失していた本が置いてあって見つかったからよかったねって話しただけだけどまさかお茶会で話すなんて》<laughs> それって。 私が盗んだように聞こえるんだけど。ああ、言われてみればそうだね。だからスオちゃん隠そうとしてたのか。白羽さんが ちゃんと委員長のベッドに亡くなっていた本が積まれてあったのを見つけたんだ。そうか。委員長が誤解されるかもだから、あんなに慌ててたんだね。その言い方だと、白羽さんが私のベッドに本を置いたのを、佐々木さんに見られて慌てたようにも聞こえるわよ。え、違うよ。スオちゃんはおとなしいもの。 そんなことできるわけがないって。それには私としても同じ意見。そうなると、佐々木さんたちは私が本を盗んだ犯人だと思っていることになるわね。 な、委員長。そんなに堅苦しく考えることはないって。借り出しの手順が面倒で、部屋に溜めてただけでしょちゃんと、うん、今はいないけど、ゆりに言われて、返すために用意してたんだから、いいじゃない。そう。魔が差す時もある。 冗談じゃないわ。花師さん冗談じゃないって言ったの。私は規律を守らない人が死ぬほど嫌いなの。もちろん、私自身がそうなりたくないと思ってる。だから。<っ>認めるわけにはいかない。私は自分のベッドの上に盗まれていた本なんて置いていない。誓うわ。 <laughs> どうしようでも本当に誰が置いたのだろう <noise> まさか、犯人静かにごめん驚かせちゃってちょっとそっち行っていいかなえっそっちってベッドにですかごめんもうちょっと声ひそめて今からだと部屋の外ははばかられる時間帯でしょ 立下には お茶会に行ってたんだろ約束したじゃないか図書の紛失の話をしているんだよねえっ紛失って、ね、本待たなくなったの約束って前に約束したでしょバレエの練習に付き合って 話してくれなないかな自分から来といてなんだけどこの体勢だと変な気分になりそうだし。 それれと客観的に見られる視点も鏡でチェックはできるけど自分視点だと欠点が分かりにくいしねそうなんですかうんあさってには試験だし明日の放課後みっちり練習しようと思うんだけどどうかな私は 違いますそんな大声を出したらダメだよ 明日試験だしいくら簡単とはいえ少しは投資でやっとこうと思ったんじゃないかなやっぱり真面目な興奮なんですね <laughs> 真面目というよりバレエの授業を受けたくて学院に入っている子もいるくらいだからまあ普通なんじゃないかな。 アアリア先生の言った「罰っていう一言も聞いていると思う。 全クラス半分もいるのか立下に佐々木姉妹がいないので もないんです。それよりもう少し通しで練習しますか？そうだね。もう少しやりたいところだけど。そろそろ交代しよう。白羽さんも練習しとかないとね。 ちょっと、それないかなこれって、結構後の方で習うポーズじゃ アラデスクだねせっかく柔軟性を鍛えるんだいいとこ取りをした方がいいでしょいいとこ取りってうんこれなら体を柔らかくするのとバーレッスン最後のジュテルのバランスも鍛えられるし一挙両得ってやつじゃないかな。 そそろそろ、終わりでいいんじゃないかと思うんだけどまだ始めたばかりじゃないかあ状態が戻ってきちゃってるよ 少し休憩しようか。え、え、その方がいいかも。 投手でやってみようか体も温まってきたみたいだしね休憩にしようって話だったのに疲、ね、れたですねでも鉄は熱いうちに打てって言うしもう少しやってから休憩にしよう どうかしたなでもないのそれじゃあ続けましょうそれじゃあチェックするから投資でやってみて。